会長のお金のパーティーがあるからお母さんちょっと出てくれない？私その日札幌に出張だから。ほんま親はただやと思ってこき使える。はいお払いませ。あやさん、母ちゃん足のショー見に来るやろ。直子は7年前に左手を成功させました。以来世界中を飛び回る有名デザイナーになったんは持ってきてブス言うねん。契約書飛び回りすぎていつまでたっても足元ストスト。